今年もあと数日という残りわずかになってきましたが、今日はですね、素直なね心っていう、素直な心が大事だっていう話があってですね、松下幸之助が、まあ、人生で一番大事なことは何ですかっていうことに対して答えた話なんですけど、この素直な気持ちっていう、素直な心っていうのってなかなか難しいんですよね。人っていうのはやっぱり自分自身を中心に物事を考えて、自分自身にとってプラスっていうか、自分を納得させよう、満足させようっていう風にやっぱり生きていくので、なかなかね、自分にとってちょっとそのなんていうんですか、都合の悪いことはできるだけ避けていこうと思ったりですね、まあ、いろんなことがあると思うんですよね。僕はまあいろんなね、その仕事を長年やってきて、経済的にねすごくいい時もあれば、すごく大変な時もあったりで、まあ元々はね本当に新聞配達からやってるんで、まあいろんなね局面、例えば経済で言っちゃえば、もう本当にお金がない時と、まあまあそこそこね、あの余裕がある時と、いろんな経験をしてきた中で、なんていうんですか、物事を素直に見ていくっていうことってすごく大事だと思いますね。日本って特によく一般的に言われる言葉はですよ、まあ日本って割と妬み嫉妬が多いっていうことがあるじゃないですか。僕はそのお金が全然ない時から、まあ、いろんなことがありながらもそういう感覚を持ったことはないんですよね。やっぱりいいものはいいなと思うし、それはお金があろうがなかろうがいいものはいいし、まあ、これはちょっといまいちかなと思うものはいまいち、そういう感覚で、要は何が言いたいかっていうと、そういうふうに何でも絶えず自分を正当化する必要がないと思うんですよね。そういうのを取っ払っちゃった方が気持ちも楽になるし、何かにとらわれる必要性もなくなってくるしね。これなんでこの話をしてるかっていうと、まあ、又吉さんがね、名言集みたいなね、新入新卒のね社会人1年生に送る言葉として、いろんな名言で又吉さんが好きな言葉をいろいろ言ってるんですけど、その中で、まあ、おすぎとピーコのピーコ、あのファッション評論家みたいな感じですけど、その人が言った、1000円のシャツは1000円のシャツ、1万円のシャツは1万円のシャツっていう言葉があってですね、それを又吉さんが結構気に入ってるんですよね。結局そのね、見方を変えれば、1000円であれ1万円であれ結局はシャツじゃないかっていう方が共感は生むんですよ。まあ日本っていうのはどっちかっていうと大衆的なものとか、まあ安いもの、価格で言えば安いものとか大衆的なものっていうのが絶対共感度は上がるんですよね。でもこれってまあ割とやっぱそういう傾向が強いのも、やっぱ日本は特にそういう傾向が強くて、世の中ね、なんていうんですかね、こう相対的な、そういったものってのは相対的なものだから、まあ、どんな立場であれね、まあ、例えば経済だったら自分よりない人はたくさんいるし、自分よりある人はたくさんいるわけですよね。だからすごくいろんな、まあ、これは例えばお金だけじゃなくていろんなことに対して素直な感覚を持って、自分自身が正しいところもあれば、まあ、自分自身が間違ってるところもあるし、というふうに、まあ、素直に物事を捉えていくっていう感覚を持つとね、とてもなんかこう生きていくときに楽な感じがするんですよね。まあ、あくまで僕の感覚なんですけどね、先ほども言いましたが、まあ、僕はまあ、あるお金があろうがなかろうが割と自分の中ではそういう感覚はすごく素直な感覚を昔から持ってて、まあ、お金がない時に例えばあるものを見て、わこれはいいなっていうね、まあ、自分とは縁がなくてもそういったものをいいなって素直に思えてたし、もうお金はないよりあった方がいいなっていうのも素直にその時も思っていたし、まあとは言ってもね、人生っていうのはいろんなことが あるわけですよね。ある時もあればない時もあれば、山あり谷ありじゃないですけど、これはね結構
でも松下幸之助ってあれだけのことをやった人がね、人生の中で一番大事なこととして素直な心って言ったのっていうのは、多分僕が思ってる以上、僕が考える以上に大事なね言葉なんだと思うんですよね。でこういうものを本当に自分の中で持てると、生き方も自由になってくるし、自分自身がすごく、なんていうかな、この自分で縛ってる自分の世界っていうか、自分で自分のことを窮屈にしているところをね、取り払った方がものすごく楽に自由に生きていける。そしてそこがまた自分らしいというね、自分らしさっていうものを作っていくんだと思います。Picture yourself in a living room. Your pipe and slippers set out for you. I know you think that it ain't too far. But I hear a call of a lifetime ring. I love you, baby. Live life as yourself. Boys, don't cry.